旧如律令。僕と一緒にこの旅に出ないかい？懐かしいな、森の匂い。一つの花も一つの世界、一枚の葉も一本の菩提樹、全ては幻に過ぎない物語には人の心を救う力がある。君は僕と一緒に唯一無二のお芝居を作れ。そうだろ？いつになったらこの鏡を割れるのか。普通の天狗じゃないぞ。こぼれた涙は全てが秘密だ。いずれ私の絵巻の一部になる。君の物語を知る。済ませない。君にこの調べを理解できる。全身全霊で奏でないと芸術とは言え。白い雪が舞う凍った心は動かない。諦めないで、君のそばにいる。天狗一家の棟梁になる。長らくよ、俺の命令を聞け。息は捕まえたぞ。目に映る全てをこの筆に。紙に落ちる筆は魂を書いているの。旅の終わりはここじゃない。これは芝居。美しい風景は常に狭い場所で蔵書万端見られてみたかった。頭の中に我を忘れれば絵の中の真意を理解できます。我を忘れれば絵の中の真意を理解できます。陰と陽は共にあるべきだ。君を理解できるのは僕だけだ。僕は負けない。僕の書物の中には無数の異文学を知る面白い物語がね。記録しよう。君を理解できるのか。やっと僕だけ。あの森に帰ってこれたのか。僕はあまたの物語の世界に存在する。撤退する。夢の中の世界が一番美しいんだ。もう一調べ聞きたい。金こそ楽器の王者。亡霊たちよ、この鎮魂歌を聴く。余韻の耳にどうか全身全霊で奏でたこの調べ。これが君の世界なのか。鏡の中には本来の一面です。いずれも絵を完成させなければ。人愛を悲観。筆は心を描く。風雪が全てを洗い清める。地球はなかなか求めがたい。全ての秘密はいずれ私の絵巻の一部になるわ。幻も写すも同じさ。もし二重の世界に惑わされない。
目を閉じて運命を知ることは呪いなんだ。壊れるわけがない。一族の喜びも悲しみも全部僕が背負ってみせる。聖聖ルテン森の加護、この角に貫けないものはない。砕ければ君に触れる。夢がなければ面白いものだ。英雄になれない。よしよ、この筆でビリッと雪が降るのか。誰よりも早く正義をなす。さて、次はどのような作品を書こうかしら。しつこいな。貴様への手向けどうか。全身全霊で奏でたこの詩が陰と陽は表裏一体。すべて幻に過ぎる。雪はいつ来るかな。森は僕たちに限りない活力を与えてくれる。兵器が呼んでいる。貴様への感覚万里の道を。誰よりも早く正義をなす。あの世界は、はっ、助けがいるのは景色を見せているのかしら。これは僕の選択だ。一つの花も一つの世界、一枚の葉も一本の舞台樹。全ては幻に過ぎない。小悪は約束を守れないかもしれない。白道樹どこなんだ。守るべき存在気づかないと。雪山のいずれ爽快に君にこの調べを理解する。お前を守れなかった。今日は何して遊ぼうか。魂、僕に力を。ありがとう。今度こそ私が守ってあげる。いや、もっと強くならなきゃ。僕と一緒に本旅に出ないかい。読書は有益な。万感の勝利、万里の道を行く。この筆でビルッと引き抜く。僕は絶対に逃げません。気持ち悪いのは白道寺じゃない。誰にも傷つけさせない。今度は俺が全てを背負う。鏡の世界に万物がよみがえる。陰と陽は造書万感共にある。僕の頭の中に僕の魂半分あげるよ。僕のたった一人の友達が幸せでいられますようにと。失敗するな。
俺が来たぞ。静かに金を聞くのは礼儀を基本。読書は有益なり。うんぷてんぷ執念のステー。もう一度高く飛ぶなよ。名は大事なまじないです。絶対に忘れてはなりません。大丈夫、絶対に死なせないから。いや、一旦撤退する。鏡の中には本来無一物、いずれのところにか陣愛を引かん。この筆でイブの刑を書き尽くす。これから君の隣には誰が寄り添うの。今の僕には忘れられない思い出があるんです。燃え続ける炎の痛みをこの鏡を持って感じなさい。金こそ楽器の王じゃない。亡霊たちこの鎮魂歌を聴け。全身全霊で奏でる芸術とは呼ぶ貴様への手向けだ。お前だけは失いたくないんだ。ガオン、私だって怖いのよ。英雄は簡単に諦めない。新しい世界。夢がなければ英雄にはなれない。君を理解できるのは僕だけだ。どう、全身全霊で奏で。正義のために戦う。捕まえたぞ。弱くても大切な人は守りたいの。自由を取り戻すためなら人を殺めることは。仲間と一緒にいれば冬も乗り越えていけます。私も守れたのですか。同じさ。君を理解できるのは僕だけだ。捕まえたぞ。お前が無事なんだ。陰と陽、表裏一体。